利根の上流小貝川を挟んで黒磯一家と藤代一家の間に揉め事が起こっていた。一は調子の貸元に頼まれ義理ある身から藤代にわらじを脱ぐ羽目になった。途中老教閣から一は声をかけられる。思いがけない出会いであった。この男中川の利助といい、10年前関の渡し場で一に切りつけ額に一生傷を負った男である。今は老いて黒磯の客人。藤代には清吉って若い者がいる。目をかけてやってくれ。なぜか黒磯と反目する若者の貢献を頼む義助であった。黒磯と藤代の相入れぬいさかいは日ごとに深刻となり、ついに清吉の弟分秀次が盆の上のいざこざから命を落とした。親分の苦しい心持ちを察した清吉は一人黒磯に立ち向かおうと。今日限りあっしの杯を水に流してやっておくんだぜ。そいつは悪い歓迎じゃねえな。思いっきり暴れ回って男をあげてきねえ。一方一は利助に仲立ちを頼んで黒磯の喜三郎と会うことになった。俺んとこの枝はどこへだって伸びて伸び放題だ。それとも何かい、藤代の垣根を越したらどうにかなるってのかい。いっつぁ返事聞かしてやるな。二代目が聞いてるんだ。もし足に目玉がついてた日が、もしそこに落としとお前さんの眼首はもうどうについちゃいなかろうぜ。いっつぁ久しぶりに見せてもらったな。もうとっつぁんにああ言われたら見せねえわけにはいかねえからね。どうだい、かけるかい。何を。花の命をよ。よ、つゆかしに。花びらかい。そうよ。ちょ、あんた。しょ。あんか。俺の負けだ。いや、俺の負けだ。一味しがみついてやら。
伊佐、うん、親分がいつもひいきにしてる蕎麦屋持ちたから、なかなか行きますよ、この手打ちそば。ああ、そうです。どうぞ。これどうせやで。いい、じゃあ遠慮なく、ちょうどいい。いいや、親分さん。文蔵、今日黒磯一家の若い連中が四五人叩き切られたっていう話だが、一体誰がやったんだ？いや、それでね、今若い連中が黒磯が仕返しに来るんじゃねえかって喧嘩自宅してんですかね。いけねえいけねえよ、なおごとにしよう、抑えなくちゃいけねえよ。え、やっぱり清吉かな。わしもそんな気がするんですが、いっちゃんどうだい、そのそばの味は。いい味だね。そうだろう。あたじゃね、一日一回こいつを口にしねえと脳も落ち着かなくってね。実はね、いっちゃん、その清吉だがね、あいつとの杯水にしたんだ。杯を、あいつは血の気が多くてね、あるいはどうにも他の若い連中の示しがつかねえ。うん、おでございますか。じゃあ、せっかくさ、今こちらにはおいでなさるね。カッとしやがったかね。いや、俺は秀次の弔いも出してえとは思ってるんだが、こうなってくると日取り決めて会場を回しゃ、黒磯はその日に狙いをつけてくるんじゃねえかと思ってさ。いや、俺はね、線香の匂いとお経が嫌いでさ。もうこれ以上ここに坊主の出入りはごめんだよ。お話のご様子、大方飲み込めましてございます。ああ、私姉さんの葬式を立派にやってやっておくのだよし、私はその前に時からわらじを履かさせていただいて、一足先に出ますでございますから。ええ、まあ縄じゃ私なんざここにおりますって言った後、親分さんの名前に傷がついたりしてもいけねえし、調子の柏本さんからも、まあ謎をかけられてることはございますから。いっちゃん、すまないね、いろいろ気遣わして。いや、どうだね。あのさ、これむき出しだがな、いっちゃん。いい、わらじせんだよ。えっ、わずかだが取っといてくんな。えっ、でもそんな、あの、どうしてと留守中ちょっと邪魔して、今ちょっと照らいて秀の野郎の弔いの段取りつけてきたところ。ああ、でもあの秀さんの弔い親分がするとかって言ってましたけど。親分が、うん、お近さん、親分が秀の弔いちゃんとやってくれるとよ、よかったな。え、どうぞ。皆さん、上がってお手でも。いい。どうもありがとう。
ちょっと、関ちゃんと話がありますから。どうぞ。え、ありがとうございます。できた。おめでとう。杯を水にされた。杯を取ってな、まあ、お前さんがよっぽどの落ち度があったんならともかく、そうでねえのに水にされるってな、ちょっと腑に落ちねえ気がしてね。逆にお前さんの方からまた親分さんの方へ杯を返しゃ、藤代一家の面目が丸つぶれだ。お前さんだって親分から杯を返されちゃ、これから先どこへ旅をしたっていい扱いを受けやしねえ。どっちみちお前さんにとっちゃ損する話だからね。と、俺は お前さんのまっすぐな心持ちはよくわかるんだ。あ、こいつは気悪くしねえからね。俺は生地この見えねえから。見えちまうことがあるんでね。どうするどういうって、いや明日ヒデさんのところへお前さん顔出してみに、大方のことはわかるだろう。また気持ちもすっきりするだろうぜ。渡してやったかな。さつらないさら、俺の電じゃねえ。もらったばっかりで。じゃあな。俺にな、よく似た鳥がいるんだよ。へえ、どんな？渡る鳥かい？綺麗な声で鳴く鳥だ。綺麗な声で？おや、見えねえこともあるんだね。しょっちゅう見えしたら嫌われちまうからね。その声のいい鳥ってな、こんな歌を歌うんだい。てっぺんかけたかってこいんだい。てっぺんかけたか。うん。へえへえ、よっぽど博打の好きそうな鳥だね。おや、どうしようもねえな、博打好きだよ。泣いて血を吐くホトトギスってな。あの鳥はな、変わった鳥でよ。
てめえの卵をよ、ウグイスの巣に産んでウグイスに変えさせて育てさせるんだ。へえ、母方ずいぶんおもちゃくなっとるだね。うん、じゃあウグイスが黙っちゃいねえだろ。人のいいウグイスばかりた限らねえやな。でもよ、大きくなってさ、なんだ様子が違うな、これは俺の子じゃねえってんで殺しっちまうのもあるだろうぜ。お前さん、あの水道用品のね、もう一本熱いのつけてるから。でも今日は何だったね、ああ、ずいぶん桜の花びらが散ってたね。やっぱり何かな、あの花も風を恨むかね。なんで出し抜けに。そりゃもう恨む花もあるだろうよ。落ち葉は風を恨むかね。落ち葉さあ、どうだかな。あれは肥やしになるんだよ。まあ中にはさ、運のいいのがいて、うん、桜餅にくっついたりなんかするのが。あら、いつかあの席の私はでよ、うん、お前さんが俺に喧嘩を打ってきた時に、後で二人でこう一杯やった時に、あの歌ってくれた歌あったろ。うん、忘れちゃったよ。あの水の中へこうふらっとこう、なんだあれ。あ、ボフラが。ああ、うん、あれ二人いいね。ふん、とつぁん、うん、どうだい、ちょっと一鎖りあの歌聞かせてくれねえか。ボフラが人刺すような蚊になるまでは泥水飲み飲み浮き沈み。いい歌だね、これは本当に。ありがとう。なるほどね。ボフラ。人を刺すような蚊になるまでは泥水のみのみ行き沈みか。なるほどね。はあ、うめえこと言うんだね。泥水のみのみ行き沈みか。あの勘定を行きますよ。行こうか。親分、大方揃いやした。いいか、腹くくってよく聞けよ。俺は藤代の弔いへ面出す。みんな支度しろい。親分、昨夜から利助のとっつぁんが
見当たりませんが。親の代から無駄飯ばっかり食いやがって、肝心な時に逃げ出しやがる。どうせあんな老いぼれ連れてったところで何の役にも立ちゃしねえ。口叩きの手足らずだ、あんな野郎のこと言うんだぜ。よく覚えておおい、船用意しろ。へい。上島一家十両、脇村五両、うん、今んとこまで385両。いや本当にさ、すまれすまれ、ありがたよ。こんなに大勢来てくれるとはな。なんとかこれで形はついたよ。ヒデの野郎もこれで成仏できるだろう。え、じゃあ俺これでごめんこむるで。そうかい、本当にありがとうよ。親分さん、例の件よろしくお願いいたします。それだったらこっちからまた面出すからさ、せいぜい稼いで。え、お待ちいたしておりますから。え、ごめんなさい。失礼いたします。岡田のやつは30両も持ってきたか。大したもんだ。なんだおめえ、まだそんなとこにいたのか。本日は秀のためにこんなにまでしていただいてありがとうございます。おい清吉、おめえにわざわざ礼言われることはねえんだ。ヒデは俺の可愛い子分だよ。子分の弔い出すな、親として当たり前。これは俺の務めだよ。それより、おめえはまた何だって、いつまでもこんなところにいるんだい。これから、わらじを履かさせてもらいます。わらじ先出してやる。私なんかのことより、ヒデの子供に香典を出してやってくださいし。おい、清吉、おめえはいつから俺の盆中に口を挟めるようになったんだ。俺とおめえとは他人だぜよ。親分さん、これでおいとまさせていただきます。ああ、これは本当に遠いところをくぐるな。あ、おかみさんによろしくね。え、ありがとうございます。分かってるのは、俺とおめえは他人だよ。ヒデの野郎もやっと死んで俺に孝行してくれたんだ。その女房に香典だのどうのと、それはこっちが決めるこったい。おめえにとやかく指図される筋合いやねえんだ。
いや、200そこそこかと思ったら385とはまたよく集まったもんだな。ゴリは向こうで、まあいいや。よできたら運んでくれ。お母ちゃんの言うこと聞かなきゃダメだぞ。うん。親分に温かい挨拶行け。本日はどうもありがとうございました。承知でこんなものをよこしやって。なんて書いてあるんだい。声を出して聞かせてくんねえな。秀治さんの弔いをするなら八つ半ごろに下の川岸へ行きなせ。きっといい弔いができるだろうぜ。大船よりって何のこと。リスケとっちゃんは棒フラの歌が好きでな。歌と言ったらもうそれ一つしか知らねえんだよ。シャレで書いたんだろうぜ。黒磯に義理のあるリスケさんは飲んでこんな手紙。リスケとっつぁんと俺だ、もう10年来の付き合いだ。てめえが人に騙されても人を騙すような人じゃねえ。
前さんの男を挙げさせたいんだろうぜ。親分、秀次のため本日はどうもありがとうございました。うん、藤代の聖騎士だな。てめえ一人か。今の俺は藤代とは縁もゆかりもねえ。ただの鬼子の聖騎士よ。この喧嘩は俺が勝った。こっから先は行かさねえぞ。しゃらくせえ。雑魚のとどまりとはてめえみてえなこと言うんだ。かわねかったけえ。
いでなら今お相手いたしやす。もし生き返ったら言っといてくんねえ。ウグイスの礼にやってきたんだ。油揚げさらうような真似しやがったからトンビの礼に変わっちまったってな。それ誰か生きてるようだぜ。体大事にしてきた甲斐があったよ。ほら
おめさんみてえな人に切られて死にてえと思ってたんだ。寄るんじゃねえ、寄るんじゃねえ。お前さんは一発の人間になる男だ。こんな赤のついたから何座るんじゃねえよ。いい心持ちだ。落ち葉は風を恨まねえよ。とっつぁん、ぼうらが人を刺すような蚊になるまでは泥水飲み飲み吹き沈み。助さんって人は立派な人だったね。わしはこの土星でどうやって生きていくかってことを李助さんに教わったよ。そのことはどんなお経よりも李助とっつぁんにはいい腹向けになるだろうぜ。尼さん、芸人と次々姿を変えて位置につきまとう一人の女。この女、位置と縫い込んだ財布を持っていた。おとっさん、女のささやく一言に位置は過ぎ去った日々を思い出す。果たしてこの女は位置の子供なのだろうか。次回、新座頭位置、不思議な旅にご期待ください。